を再開させる見通しです。ではニュースを続けます。中国政府は抗日戦争勝利70年を記念するとして北京の天安門広場で来月3日に行う軍事パレードにロシアのプーチン大統領や韓国のパク・クネ大統領ら30カ国の首脳級の出席が決まったと発表しました。一方、日本は安倍総理大臣が出席しないことを